はい、皆さんこんにちは、こんばんは。はじめましての人ははじめまして、シラコングです。今回ね、ハイパーメガリルドがね、極限 Z 覚醒したということでね、使っていこうかなと思ってます。一旦アタックディフェンス上昇して相手のアタック低下だね。で、自身のアタックディフェンス 80% アップ、チームの GT ボスカテゴリーの味方1点につき、自身のアタックのディフェンスが 20% アップ、最大 80% と。で、必殺技発動時にさらにアタックディフェンス 80% 強。敵がヒッターの時、さらに記録プラス2アタック 40% アップの、GT ボスの、サポートでもありますね。だから GT ボスで染めた方がいいかなと思うんですけど、まあ大体4体染め、 GT ボス自体がそんなにめちゃくちゃ強いキャラが多いわけじゃないから、まあ、4体染めがいいかなと思ってます。連続攻撃に振ってます。だからまあ今回4体入れてます。こいつ以外にね、多分自身も含むと思うけど、一応念のためにね、入れてます。で、こいつはアタック低下持ちの、強キャラ、で、こいつもメタルリルド、こいつも強いよね。こいつも GT ボスカテゴリーのね、サポートでもあるから、マジでメガリルドとめちゃくちゃ相性いいと思う。で、今回でも GT ヒーローの敵がいないけど、まあまあ強いんじゃないですかね。で、それらと組み合わせてめちゃくちゃ強いのがこのおパンツちゃんね。マジで、強いです。まあ追加発動してくれるから強い。で、あとリーダーは、ジャネバになってます。やっていきましょう。まあだから普通に強いと思う。このパーティーは。初手受け万全って言おうと思ったんだけど、初手受けするやつが全員最初に密集してるから、これどないしょっていうやつですね。困ったやつです。どないしょ、とりあえずどないしょ、とりあえずこれ取って5だけど、はい、これでみんな打てると。4つ取ればプラス2になるから、実質記録プラス6になるわけですよ。まあそれはこのジャネンバの強いところでもある。このふざけた顔してね、うん。まあ、劇場版ボスと GT ボス、GT ボスのね、マジで夢の共演だね。だから、まあ、基本的に、まあ、こうやって短期戦においては、まあ、ジャネンバリーダーにしたりとか、して、で、4体染めが一番いい。GT ボスがね。GT ボスマジで、そんな強いキャラいねえからかな。てか、めっちゃ食らったんだけど。大丈夫？俺、死ぬんちゃうん？これ。大丈夫？これで俺死んだら悲しいぜ。まあ一応アイテム持ってきてるけど、回復アイテムとかね、めっちゃ思いのほか食らったわこれ、めっちゃ食らったな。回復はするけど、ハッちゃん使います。よかった、一応ハッちゃん持ってきて。ハッちゃん使う時ねえからさ、なかなかな。これこっちでいきましょう。で、これがこっちっすね、メガリルド。テレテテテテー。メガリルドじゃない、メタルリルドね。あ、撃ってくると思ったよ。まあ食らうけどね。やべえな、ハッちゃんね、回復としては優秀だけど、ディフェンスアップするだけでやっぱり結構厳しいところなんで、まあ、それでも使っちゃうのがハッちゃんだろうけど、ちょっとミスった感あるね。買った。なんぞこいつ。じゃあパンツあれだね。5点に攻撃すればよかったな。めっか。ドーン。気絶入る。まあ今更感あるけどね。ドーン。まあメタルリルドを守る意味でもいいんじゃない？と思ったらメタルリルドに攻撃飛んでこねえや。シュッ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 。おにょーん。いいねー。さあ行きましょう。うんにょーん。打ってこなければ大丈夫。OK。で、必殺封じは入ってるんだけど、それでも怖いね、これ。一応でもステータスめっちゃ高いよね、こいつ。5点と、こっちの方がリンク通るか。こっちで行くか。こっちで行きます。リンク通るからね。しゃあない、これは。メタルリルド、置きたかったけど、しゃあないわ。メガリルドだ。間違えた。ハイパーメガリルドだね。悟空と、今回極限 Z 覚醒した悟空と比べると、どっちがいいかって言われると、僕はこっちの方が使いやすいかな。
まだ最大値4体っていうのもあるから、こっちの方がまだなんかね強いと思う。うん、悟空はブレがすごいから、一桁バスだから、こっちはまだね、ブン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 固定だからね。うわやめてよそういうの、よくないよほんと。危な、子供に翻弄されるシラコング絶対許さん。これだと変身タイプだから回復できるのか。こっちで行くか。パンツ強いしな、パンツだしな、これでいきます。やべえな、やっぱ 120%130% リーダーか、結構時間かかってんな。はい、 OK、 気絶。まあこいつ本命は必殺富士だからな、あとは攻撃回数の多さと、それが強い。ふざけた能力ですよね。こいつは強いと思う、普通に素直に強い。邪悪竜よ、この俺に力を。はい、 OK。 まだでもあれだね、メガリルドの強さを押し、ちょっと堪能してないからね、堪能したいとこですね。 HP やばいからちょっとヘビ姫プラスハイヤー使おうか、贅沢に。どっちがいいかな、でもダメージカットあるしな、こっちで行くか、せっかくだし、せっかくだし打てないし、調子に乗りすぎた。これでいきます。とりあえず受けて受けて、でとりあえず必殺打って、のこいつ強いよね、強いけど結構食らったな、ね、今というか最初のステージ、まあ、あれは全然打ってて、あ、食らってないからね、攻撃回数食らってないからめっちゃ食らったっていうのがあるけど、で受けて受けて、もう大丈夫でしょう、無比。まあダメージカットアイテムも使ってるからね、これは大丈夫じゃないとちょっと厳しいわ。で GT だとね、アタックディフェンス気力全部上がるのかな、確か違ったらごめんけど、そういった意味で GT かなり優秀だよね。おお、おじいちゃん、ありがとうございます。よし、あ、 OKOK、 GT だけどつながる。ただ打った後こいつ上がる系だからな、そうだよね、打った後にまあ上がる系だからそんな無茶できねえんだよな。まあ初手受けはお前に任せようかよ。これでこれでパンツ、これでいきます。でちょっと毒感ゲージも調整した方がいいと思うんで、毒感ゲージも調整しつつねやっていこうかなと。おお強い、じゃあメンバーは強い、マジで第一形態の方が強いってどういうこっちゃ。まん、ふざけた顔しやがって。さあ行きましょう、ブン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 、はい、 OK、 そいで必殺。 GT だとねリンク強いけど、ジャネンバーと合わねえのがちょっとな、いかんせん厳しいよね。さあこっからアイテムはないです。さあどないしよっか。あー、ミスった、ジャネンバー送ればよかったな、今気づいたら。そうだね、これ絶対ミスった俺、アンポンだったんだね。何を言ってるかっていうとね、そう、ジャネンバー送ればよかったなと個人的には思ってる。じゃないとあれなんですよ、ジャネンバー、メガリルド、ジャネンバーになってるんで、今だいぶリンクが合わんことになってるんでまあまあいいでしょう、なんとかなれば。マイパーツなんでやねん、まあある程度受け性能があるからいいや、よくないなそれは。紀元山全然大丈夫だった、まあアタック下がってるからっていうのもあるか。
なあ、とりあえずテンさんは倒してんだよな。テンさん倒して、ナイス、倒したね。うんにょん、いいね、このうんにょん感がたまらない。ここでですね、ここリンク合わないですね。ただ変身したらワンチャン合うかも。あ、ワンチャンあったわまさかの。あ、それだったらちょっと回避してもらおうかな。あ、それもありだよね、ワンチャン。それもありだよね、二次元玉だって回避してもらおう。そう、そうしよう。メガリルドでブンブンブーンして、ご飯でいくか、これでいこう。まあまあまあ、この邪念場きついよこの邪念場きついわ、マジで。回避性能が落ちてるわ、高確率だからね。 50% しか回避しねえからさ、マジで。超高回避ぐらいにせな割に合わんぜ。だからあの技の進化後の邪念場弱いんだよな。そう、こっちは常時全属性ガードついててさ、二次キダム2個取ったらダメージカットつくっていうね、すごい素晴らしい能力なのに、あの邪念場に至ってはもう二次キダム取って高確率回避だからね、マジで舐めてるわそして俺も死ぬ、やばい、死ぬとこだったわ。ギリギリセーフだね。もうちょっとあの技の邪念場強くしていいんじゃねえのって思う。本当に本当にそれはね、マジでマジで思う。そう、やめてよそれ言うの、もうせっかく回復したのに。だからちょっとね、極限 Z 学生でちょっとね、あの素体は別にそのままでもいいと思うんだけど、もうちょっとね第2形態強くせえと思うけどな。まあ多分極限 Z 覚醒まだまだ先の話だけどね、あいつに限っては、うん、使い分けっていう意味ではね、すごいいいとは思うんだけど、それだったら超高までしてほしい。あとはまあもうちょっと自身へのバフを強くした方がいいんちゃうかって思う。そうすればすごいなんか使い分けが楽しめると思うけどね。まあまあいいでしょう。はい、パンツ最強、パンツが最強、やばいね、パンツ強いわ。お、夢の共演じゃないか、メガリルドとメタルリルドだよね、絶対こいつそうだよね。そうだよ、二次キドまで高確率だからね、ちょっと割に合わんぜ。あ、でもここジャネーマ残してんだよな。でもジャネーマ戦闘受けするようなタイプじゃねえしな。じゃあメガリルドで頑張ってもらおうか。ちょっと調整していいですか、これで。で次ドカンモード入ります。あー、やっぱ結構食らうな、打つ前はやっぱ食らいますね。まあでもこれはしゃあない、強いわ。でも普通に、あれ、俺二次キドも取ったっけ、こいつ取ってなかったらちょっとやばいんだけど、会心が出て OK というですね。よし、じゃあ最後行きましょう。最後が、悟空とベジータですね、うん、はい。で誰で特艦モード入るかっていうところなんですけど、誰で入ろうかな。まあ無難なのは17号なんですよね、ああ無難なのはね。ただ強さで言うと維新論なんですよね。ネズミ全然使ってねえや、やばい。維新で入るか、維新で入ろう。ちょっと無性に維新で入りたくなった。ナマズくん頼んだぞ。大丈夫大丈夫。あ、めっちゃ食らうわ。やっぱフリ属性だからちょっとダメージカットアイテム2個使用してもちょっと食らったね、やっぱり。ナマズくん頼んだぞ。さあマイナスエネルギーを源に、ちょっと世界線が違うけどね。でもブルーって大体4ぐらいの強さだから、4が手こずったってことはブルーも手こずるわけですよ。ってことはこの維新論は天敵っていうわけですよ。
オッケー、いい火力だれる。多いね、開始。チノン。かってえな、こいつら。パンチ、パンチ、キックからの、ほい、パンチ。オッケー、あ、HP あと半分。悟空がもうちょいで倒せる。だ次どうするかわからん。次、邪念場だね。やっぱ戦闘系は邪念場じゃないとかなり厳しいな。あ、これこっちで行こう。このまま行きます。で、こうして、で、ベジータですね。ベジータにやって、こっちもベジータで。OK、これで行きましょう。必殺封じをすることでパンツへの火ダメを防ぎます。痛えな、さっきからマジでよ。ただここで飛んでくる分には必殺封じの意味がなくなっちゃうからなんとも言えないけど、まあでもパンツって本当にネズミとの相性もいいんですよね。相手のアタックディフェンス下げ、あ、相手のアタックか下げた状態で、まあ、パンツ打つとね、アタック状態低下状態、アタック低下状態の敵に対しての攻撃になるんで必殺技2回打ちになるし、まあ、強いっちゃ強い。ブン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 、いいね、いい火力出るわ。260万、強いよ普通に、やっぱ強い。まあでもリンクがねちょっと何とも言えないからメカ系だしね、あいつ確か。だからそういった意味ではまあそうだな、相手必殺ってこねえんだろう、この前行こう。そういった意味ではな、まあ GT ボスで固めた方がいいんちゃうかなとは思うけどね。あ、やばい、これアイテム使ってないけど大丈夫かな。相手アタック下がってるし大丈夫か、分からんな、どうだろう。あー、ありがてー、これはありがてー、ありがーす、これはありがたかった。マジで最後の維新論に飛んできたらどうなんしようか思ったけど大丈夫だったね。ふにょん、一応アタック下がるけど、下げるけど。さあベジータ、わーだよベジータ。はい、オッケー。さあナマズパワー、んー、よいしょ。もう一発欲しかったね。ベジータがミリ、悟空があとちょっとだね。これ間違っても変身したくねえんだけど間違っても変身したくねえよ。間違っても変身は絶対しねえ。何かのミスが起きない限り変身は絶対ない、うん、あー、ミスってるミスってる。まあ第一形態の欠点ってでも気力リンクがないことだからね、そこはちょっとね厳しいよね。でもなんかわりかし打ちやすいイメージあるけど、別に打てなくても強いからな。それがジャネンバのいいところだね。はい、気絶で持ってこれる。なあ、気絶は持ってこれんか。まあでも封じたんで大丈夫でしょう。ほっほっほっ。さあメガリルドとメタルリルド、相性でもそうでもないんだよな、こいつ。どっちと相性がいいんだろうね。ああ、そうでもないか。でも、メカ系とかがあるからね、なかなか相性合わせにくいんだよね。自己修復機能って誰がすんねんっていう。マジで。限界突破以降は、限界突破、征服の野望、GT、驚異的なスピードはまだ、まあ、揃えやすいかなとは思うんだけど、まあ、気力リンクには特化してるような感じはあるよね、個人的には。俺はそう思う。他の人はどう思うかしら、うん、俺はそう思う。だから別に当てにせんどってくれ。お、倒せる。お、メガリルドで倒します。はい、ブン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 。でも十分な火力出るけどな。でしかも相手のデバフも確かあったと思うからかなり強いと思う。てな感じでいかがだったでしょうか。メガリルドですね、まあ、個人的には強い、普通に強い。まあ、2打以外を GT ボスで固めたら全然
運用はある。まあリーダーは邪念場とかかな、短期戦だと。うん、で他に関しては、まあ、GT ボスのリーダーいたら GT ボスのリーダーでいいと思うけど、まあ、GT ボスっていうカテゴリー自体そんな強いわけじゃないから、むしろそんなに強ないぞ。うん、まあ、そういった意味ではちょっと揃えにくいっていう面もある。でも揃えた反面強くなるっていう風な感じですね。はい、てな感じでご視聴ありがとうございました。またチャンネル登録とよろしくお願いします。それじゃあまた皆さん、バイチャー。We'll be right back.